南画家直原玉生さん、16歳の頃から絵を習い始め、87歳になった今も格尺として筆を振るっています。薄墨を含ませた筆の先にさらに濃い墨をつけて濃淡をこしらえ、牡丹の花を描き上げていきます。芭蕉がね、やはり言ってますな、あの松のことは松に習えと、竹のこと心は竹に聞けというようなねことを言うてますわね。そういうことはやはり大自然というものをね、あの自分が心で受けるということですね。大自然から生まれて大自然に帰っていくというわけなんでね、その大自然が、まあ、生きる一つの目標になっとるように思うんですな。ですからあのやっぱし、大自然が自然が人間があまり人間らしいね、生活のために大自然を忘れた状態になりやすいんですけど、いつも自然を求めて自然に帰るということがやはり心の養いじゃないかと思うね。座禅もしたりしたんですけどね、まあ我々初心の者が座禅するとね、忘れとることさえ思い出してね、まあ、むしろ邪念がね湧いてくるというようなことがありますけども、絵を描くとねたちまちにやはりその竹を描けば竹の心になるし、山を描けば山の心になるしね、もう虫に本当になっていくんでね、絵のありがたさということをしみじみ思いますね。